みんな早かったな。急を要する状況だからな。しかし綱手姫よ、お前はもうええのか。この機会に若いもんと変わればいいものを。お前も年じゃぜ。あんたに言われたかないね。団蔵の件はさておき、綱手様がほかげに戻ってこられて安心しました。さて、挨拶はこれくらいにして早速会議を始めるでござる。敵の本拠地らしき場所はうちの者が突き止めている。ただ罠かもしれん。こちらも偵察部隊を編成し情報集めを行っている。では情報を統括する部隊を連合で別に組織しましょう。それがええじゃろう。で、あとは人中力どもだが。隠す。なんだ。ナルトも B も大きな戦力だぞ。隠してどうする。わしもそう思ったが、今回の戦争ではもしものことを考え出撃はさせん。敵は内派マダラだぞ。戦力を出し惜しみして勝利の機を失ったら。今回はその二人を守るための戦争。おかげ一人が勝手を言ってもダメだ。この若造が。ナルトはな。あいつのことならよく知っている。仲間のことなら無茶をしすぎる。だからこそだ。戦力を問題にする前に五か月がまとまらなければ、それこそ勝利はないでござろう。みな、この件については同意しています、綱手様。もういい。減らず口のナメクジ姫は健在じゃな。元気になった証拠じゃぜ。八尾と九尾の隠し場所を決める。異論はないな、おかげ。わかった。さっさと先に進めろ。隠し場所はすでに決めてある。わしが B と共に修行に励んだとっておきの場所だ。戦争について教えてしまえば、あいつは無理やりにでも戦場に出ていくだろう。それだけは避けなくてはならん。そうですね。ガイ、ヤマト、アオバ、お前たちはナルトを常に見張っておけ。絶対に島から出すな。いいな。はい。第三章、二人の人中力。準備完了った。よし、そろそろ行くか。
の。いらっしゃい。Thank you.
また来ておくれ。戦闘開始。この俺は雲隠れの忍び、マイトガイ。この熱い拳でお前など一発 KO だ。へえ、この花隠れの忍びがどれほどすごいか教えてやるってばよ。スーパー雲隠れの忍び、マイトガイには効かんぞ。やるね、雲隠れの忍びめ。そらよ。なに？すさまじい気迫。
それは雲隠れの忍びもびっくりだ。よし、そろそろとどめの一撃いくぜ。燃えてきた。しばらく手合わせしてなかったが、これほどとは。これ以上はそろそろ雲隠れのハイパー攻撃を見せてやるぞ。ハイパー攻撃ってもうちょっとかっこいい言葉ないのかよ。勝負あり。まずは挨拶からだ、トビ。いや、今はマダラと名乗っているとか。ここがよくわかったな。スパイとして各国を渡り歩き、暁の一員であった僕の情報網をなめない方がいい。サソリのスパイの一員だったな。薬師カブト、お前は暁の裏切り者だ。江戸転生。そう、二代目火影とオロチマル様しか使えなかった禁術。しかし僕で三人目、そして今はその二人をも超えている。でも安心してください、僕はここへ戦いに来たわけではない。何が目的だ？君と手を組みたい。手を組みたいだと？俺がお前と手を組んで何の得がある？近々戦争を起こすそうだね。その戦力を提供しようってことさ。ここにいるイタチ、サソリ、デイダラ、カクズ、そしてナガト。どれも強者揃いだ。それに僕の持っている駒はこれだけじゃない。見返りは？ウチハサスケ。
何を企んでいる？別に何も。僕の興味は忍術の純粋な真理。その探求のためにはサスケ君が必要なだけ。生きた若くて繊細な内派の人間が欲しい。断ると言ったら。これは。僕が何の手札もなく君に会いに来るとでも？そう、君は断れない。貴様、それをどこで手に入れた？いろいろとね。でも安心していいよ。これは誰にも喋ってない。お前がここまでの器になるとは思ってもみなかった。今お前と揉めてもこちらの戦力が低下するだけ。この木を狙ってここへ来るとは、用意周到なやつめ。ということは？いいだろう。手を組んでやる。ただし、サスケを渡すのは戦争の後だ。物分かりのいい方だ。さすが内葉マダラ。器が違う。生意気なやつだ。お前の持つ戦力を確認してから作戦を練り直す。ついてこい。ここが目的地か。大丈夫ですか、ガイさん。まさか船にこんなに弱いとは思ってなかったですよ。この鋼の男。毎度連れの方は大丈夫なのか。はい、大丈夫です。出発前の威勢はどこへやら。それでこの島での宿場なんですが。それならばこの先にある。まあ少し進めばわかるだろう。わかりました。それでは我々もそちらに向かいます。ガイさんは体調が良くなるまで俺が見てるよ。ヤマトたちは先に行っててくれ。それが良さそうですね。ナルト、僕たちは宿場に向かうよ。おっ、ガイ先生、さっさと気合で復活するってばよ。